3月末になりますが、甲状腺検査、二次検査で悪性ないし悪性疑いと診断される事例のほかに、保険診療への移行後に甲状腺がんと診断され手術を受けていた事例があったとの報道がありました。今までフォローしていたとこから離れた患者さんに対してどのくらい把握できるか、あるいはどういうふうな努力をしているか、あるいはどういうふうな方策を立てているかということが非常に大事で、つまりもっと増えると思いますね。提出する人たくさんいるわけで、その中で検査のうちに一人一人がんが見つかったという患者さんが把握できなかった場合に、発症した患者さんのがんの数をここで議論してても、ちゃんとした根拠のもとに議論ができなくなってしまう、対応もどういうふうにしていいかということも分からなくなってしまう、いろんなことがある問題が生じます。で、せっかく福島県民のためにの不安を解消を、目的とした県民健康検討委員会、調査委員会であるにもかかわらず、事実を知らないと何のためにやってるか分からないというふうに僕は思うわけです。県民健康者甲状腺検査を受けた人がその後甲状腺がんが診断されたかどうかということが、保険に行ったときにそれがカウントされない、おそらく福島県立大学の先生たちはこの症例を除外して論文は書かないと思うんですね。とても国際的科学的な論文として、受理されるとは、そこを抜かして、そんな論文は書けないと思うので、当然そこは把握するんだと思います。でそれは当然我々とも共有していただきたいというふうには、思います。保険診療の方に行ってしまうとですね、なんかこうあたかも別ルートのようで、がんを発症してもその全く把握されないというような、こうなんか漏れがあるかのように思われるというのは、県民健康調査携わっている先生方とても一生懸命やっておられると思うので、そういうふうに思われるというのは非常にですね、それに対してきちんと説明をしていないとすれば由々しき事態じゃないかと。つまりこの県民健康調査のやっぱり信頼性というかですね、県民の健康を見守っていくという目的からしても、その信頼を得て、でまた受診率をきちんと受診していただくということもありますし、でまた手術症例のデータがフィードバックされて、この県民健康調査のより、質の向上ということにも役立っていくかと思いますので、機会を捉えてですね、手術症例を統計としてまとめて報告していただくというのが重要だと思いますし、その二次検査でダイレクトにそのがんと診断された方でなくて、場合によってはしばらく経過観察から来た方でも含めて、そこはあまりこう分けようもないんじゃないかと思います。で現時点ではまだ圧倒的に医大で手術をされている方が多いんじゃないかと思いますので、そこはこれまでもですね、この検討委員会や評価部会 の議事録や配布資料を見ますと、ちょうどその評価の時に臨床例の手術症例のまとめを診療部門医大として出しておられたと思いますので、これはちょうどまさにこれから2巡目 の評価にあたって重要な情報だと思いますから、そこで出していただくということと、そしていずれはですね、県外に出ていく方々が、お子さん方がですね、多くなると思うので、そこをその県外で、ですね、医大ではなく手術される方を、どうするどのように把握していくかというのを考えておくべきだと思います。で具体的には今日資料が後からご説明があるようですが、甲状腺検査サポート事業、これは県外の方も等しくですね、手術をすればその結果が県の方にですね、データとして返ってきて、それは県民健康調査の基礎資料として活用できるというふうになっていますので、できるだけ今あるツールを活用して把握ができるような方法を考えることが重要じゃないかと思っております。それでは甲状腺のサポート事業について簡単に触れてくれますか。お願いします。はい、県民健康調査課の鈴木です。資料8、甲状腺検査サポート事業実施状況をご報告いたします。まず支援金の交付状況につきましては、交付件数が延べで225件、交付の実人数が192名となっております。次に手術事例について別に集計しましたのでご報告いたします。手術を含む交付件数は67件、実時年齢は18歳から23歳、震災当時年齢は14歳から18歳になっております。病理診断結果につきましては、甲状腺がん62件、甲状腺がん以外が5件となっております。
甲状腺がんの内訳は乳頭がん61件、低分化がん1件でした。具体的に言うと、今回漏れているような人たちはこれに引っかからないということですね。そう理解していいですね。その通り。はい。何か意見ありますか。これやはり制度設計の時点で、はい。すみません、今回ですね、というか県民健康調査 の、 二次検査の後で、直ちにがんと診断された以外の人も入っておられると理解しているんですが、全く入っていないんでしょうか。すみません、ですね、産経につきましては別疾患での診断により保険診療に移行し、その後に甲状腺がんと診断された事例と一次検査で B 判定となりましたが、二次検査を受診せずに別に診断された事例がございました。これはその解消になったということですね。はい。